日ありがとうございました。初めての経験で緊張しましたが楽しく踊れました。ありがとうございました。外のステージはとても気持ちよくて思いっきり楽しめました。素敵な機会をありがとうございました。今日一日踊ってすごく楽しかったです。またやりたいです。ありがとうございました。フラを始めて10年目という節目の年に自分のフラと向き合い、自分のフラの楽しさ、それから奥深さを知った機会になりました。今日一緒に踊ってくれたメンバーもですが、応援してくれたメンバーにも感謝の気持ちを伝えたいと思います。ありがとうございました。今日はありがとうございました。初めての経験でしたけど、すごく楽しかったです。みんなと一緒にできたので仲間のありがたさを改めて感じました。ありがとうございました。今日はありがとうございました。青空の下で踊れてすごく気持ちよかったです。ありがとうございます。今日は、このような機会に恵まれたことを感謝申し上げます。アルファビューティーの、リエ先生、どうもありがとうございました。そしてカフナという立場で、私一人だけ出させていただき、そして楽しく過ごさせていただきました。コロナの折なのに、楽しく過ごさせていただきましたことを感謝申し上げありがとうございました。はい、今日はダンスの出来についてはちょっと悔しい点がいっぱいあったんですけれども、本当に皆さんの周りに助けられて踊れたなっていうのが本当に感謝の気持ちでいっぱいです。ありがとうございました。自然の中、とても気持ちよく踊れました。楽しかったです。ありがとうございました。はい、今日が来るまで不安ですごいドキドキだったんですが、夢のような時間でみんなと楽しく撮らせていただきました。ありがとうございます。今日はありがとうございました。コロナ禍の中、未来の不安を先取りしても足がすくむだけ、過去を振り返っても何も変わらない、そのような私たちは今どう生きるか、この今を一生懸命練習して踊り切ることができました。